この曲君が書いたの？はい。いい曲だね。本当ですか？ありがとうございます。今日は頑張ろうね。はい。じゃあやろっか。聞こえねえじゃねえか。なんだよ。二人とも少し落ち着いたら？大丈夫かな。怒られたりしてねえか。何を？だから音が外れてんだよとかさ。プロじゃないんだから。プロですよ。彼女はもうほとんどプロですよ。横浜に行った時驚きましたもん。彼女が歌い出した途端あっという間に人が集まって、まあ普通だったらビビって歌えないんだろうけど、人が集まれば集まるほど彼女生き生きとしてきて、俺もいつの間にか一ファンになってたし。俺ね、この CD ができたら売り込んじゃおうかと思ってんすよ。メジャーの音楽会社とか有線とかラジオとか。彼女の CD ガンガン送りつけてやるんですよ。きっと将来は大スターですよ。
どうした？ちょっと暑いかな。背中のファン回ってる？もうめんどくさいからそんなもん脱いじゃうか。脱いじゃえ脱いじゃえ。 T シャツにでもなってその辺駆け回れ。嫌だよ。そんなことしたら死んじゃうじゃん。私死ぬまで生きるって決めたんだから。生きて生きて生きまくるんだから。そうよね。お父さんったらもうバカなんだから。そうだよな。ごめんな。大丈夫？外に出たい出たいって泣いてたやつがずっと暗闇で生きてたやつがいつの間にあんなに大きくなったんだろう。なんつって引っかかった。変な子。